はい、タカキャンプでございます。ただいまね、ここね、カシメ取れてたんでね、直しました。こういう工具使ってね。で、これが1989。これが1990。これはね、1991年製でございます。3つ持ってます。ではまた。